武道大会あれだよ確か。上級試験パスの先生でもいいやつだなこいつは。それこれじゃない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 。おあやったよかったよかった。それこれじゃない大食感。およしよしやる気上がったね。さあ弓弓術戦ね。これイグナーツとかだったらさノーダメージでいけんじゃねえの。ほら絶対勝てるでしょイグナーツだったら。見つけた。あ、見つけたわ必勝法。すごい僕にもできました。お前そんなセリフ。よしちょっとなんかしたのか。なんかしたか今。これルール破綻してるじゃん。お敵2回攻撃してくるね。どうぞどうぞよいしょっと。お2回攻撃が怖えな。せーのとなんかしたのか。やったやりましたよ。お、またまた2回攻撃か。いや必殺とか出されちゃったらどうしよう。いや絶対装備おかしいやろイグナーツ。よいしょと。僕だってやるときはやるんです。やるときはやるなイグナーツ。おフェニックスまず盾持ってきてるからね。よっとなんか紋章出してきてば。イグナーツ強すぎる。ノーダメージで倒しちゃった。おい一回もダメージ食らってねえぞ。ちょっと大会を荒らしてしまった。完全に子供ワンパク相撲大会にさ小錦が出てきたみたいな。半端なかったな。マジで気持ちいいわ。相手普段着だった。着りゃいいのにな鎧を。バカじゃん着りゃいいのに。あもう一回いけるよ。よしやない手応え。ふむ。マリアンヌはリーダークと、うん、そうね進行もちょっと S までいけるのかなこれ。リーダーク上げとくか。最後すごい
で、ヒルダドラゴンナイトになれて、ベルちゃんはなんだろうな、船かな、ここは。あ、 S プラスまで行けるんだ。じゃあまだまだだね、道は長い。偉いぞ。あ、でも士気をちょっと上げとかないと、みんな。だんだんと最低限の士気は欲しい。そうだね、キルダとかをちょっと士気を上げたいって話をした記憶がある、俺も。したした。うわ、士気上がりすぎ。ちょっとでいい、ちょっとでもいい。うわー、もう一頑張り。ベルちゃんも特にやることねえな。ユナースとかも別に特にやることねえんだよな。こいつもここまで来てるもんね。次になるもんなくね？これか、重装備の。ちょっと実は馬を上げとかなきゃいけんのか。遠いな、馬。あ、ハンヌマいる？あ、ハンヌマいるじゃん。これなんかマジカルショットって面白い技覚えてんの。へえ、弓使いにもなれるし。こいつもしかして全前に出せるタイプの魔法使いになるんじゃないか。まあでも捨て微妙だな。そうね、牙上げていくのもありかな。とりあえずベルちゃんの士気を上げて、で馬も上がってるけど、まあ、弓上げて。ないぞ、かわいいの。こんなもんかな。あとイグナーツは馬あげての馬あげて。イグナーツ、お前さ、理学いけたんだ。それその道もあったかもしんないね。イグナーツ魔法使い、いやね、魔法使いの道ちょっと面白かったかも。さらに、イグナーツ重装上げたらどうなるんだろう。いや、もう重装上げまくってる。あ、そうなんだ。射的の伸びたか魔法のポッターかどっちかって言われたんだ。そこを俺がフォートに接したんだね。なるほど、夢あるじゃん。ベルちゃんと、あと誰だっけ。誰牙上げようって言ってたっけ俺。マリアンヌかな。とりあえずイグナーツは別に、まあ急ぎで牙上げていかなくてもいいでしょ。マリアンヌかな。ダークナイトとかにするんだ。いやでもフレンダークナイトやりてんだよな、あいつかな。ちょっと待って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 、みんなのみんなのゴール、レオニーちゃんかベルちゃんか。レオニーはそうだよね、馬術上げなきゃいけないし。そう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 、レオニーが次の上級職になるのにあたってまだ足りてないんだよね。そうだそうだそうだ、レオニーあげなきゃ。レオニーとベル、で目標設定でクロードはまあこれで OK、 ラファエルもまあこれで OK で、イグナーツもこれで OK、 リシティアこれで OK、 マリアンヌもこれで OK、ヒルダーもこれで OK かな。
レオニーも OK、ベルちゃんも OK、 メルセデス OK、 フレン OK、 ハンヌマンもまあ全然別にほっといてよし、カトリーヌも OK、 シャミアもこれでよし、ツイジもこれでよし。レオニーは騎馬系にするよ。え、騎馬系にするんだよね俺。いや違う違う、シャミアをファルコン系にして、そうだよ、ヒルダが飛行系だから、レオニーはパラディン、ベルちゃんはボーナイト、うん、こんな感じじゃん。うん、だむしろこの辺フレンとかをダークナイトにしたいんだよね。夢あんじゃんダークナイト、だからそれが逃走道が。メルセデスでもいいんだけど、誰か魔法使いダークナイトにしたいんだよね。ただねフレンちゃん馬術苦手なんだよな。まあとりあえずやってみよう。先生、聞いてもいいですか？いいよ。眠くならない。眠くなったら寝た方がいい。なるほど。先生。うん？二学を鍛えてウォーロックを目指さなくていい。俺の話を、俺のやり方に従ってもらう。うちに来たからには。上級職の何が必要なのか全部把握しとかないとね。ここからの育ち方は本当難しいから。いいね。お、ハンヌマンも上がったね。うん、元気。よいしょ。お先リタイアします。ダメだぞ、リタイアするなよ。微妙に音の外れてるやつ。歌の練習なんかしたって強くなれ。お、いいね。あ、リアの誕生日だ。感謝します。 お茶会行こうぜ。資格試験、ナナコが今アサシンになってて、クロードがロードが今ロードなのか。あ、そっか、クロードが斧を上げてくんないといつまでも勇者になれないのか。ラファエルもまだ、イグナーツは進化済み、リシティア行くか。いや 65% 行くでしょ、行くよ、行くよ。リシティアはカモン、カモン、来い来いだ。まあしょうがない。不合格、見る目がありませんね。俺は責めない。マリアンヌは踊り子になって、ヒルダを成長済み、レオニーも、うわ、パラディン 43% はちょっとできないな。 43% は無理。ベルちゃんはスナイパーになってる、メルセデスはまだレベル20前、フレちゃんは、フレちゃんも 65% ちょっと心配だね。もうちょい待とうか。そうね、ハンヌマンは別に置っといていい。カトリーヌも別に、いや、これはもう、リシティア一発勝負。あ、一日一回しかできないんだ。いや、65% いってほしかったな。ここは交流かな。よいしょ。あ、
俺が講習するんだこれ。へえ。ちょっとやってみよう。伸び盛り見て分かってくるとちょっと時間の使い方もったいないのかな。うわ、しかもここみんなやる気ねえじゃん今多分。あー、そうなっちまうか。なるほどね。散策の方がよかったな。お任せで指導してもらって、あー、みんな疲れ切ったな。グループ課題はまあ別にこれで問題なし。レオニーとベルナデッタでいいな。あ、そっか、外伝消化もあれだったね。じゃあ次外伝行こう。偉いぞ。経験に勝る財産とで。なんかこれ面白いのがさ、なんかあの職種のさ必殺技みたいなキャラによって違うんだね。覚える必殺技が来た。いやー、ちょっと無理だな、怖すぎるな。 45%45%ダメ。それちょっとダメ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 、それはダメ。そんなことよりにしてやら。いや、 65% いってお願い。よし、イエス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 、ついに来た。さあ、これでもリシティアは魔法を失ったからね。これで魔法は使えなくなった。絶対に絶対にビショップのが強かったね。絶対ビショップのが強かったけど、もういいもん。ロマンだこれは。これロマンを追い求めてる俺は。あ、支援が増えてる。あ、ベルレをね、後でやろう。で、ちょっと待って待って待って。まあ、とりあえずあれ行こう。外伝。あ、でも一回散策行っときたいな。先に外伝やるか。レベル、あ、クエストもあるのか。推奨レベル結構あれだね、低くなってきたね。なんか余裕でクリアできそうなやつばっかりだ。クエストだから先クエストやるか。じゃあ2月までだし、このひょうたん愛入れずとクエストを終わらせますか。ちょっと待って待って待って、いや待て待て待て、違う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 、ここで散策でみんなのやる気戻して、で次の課題を終わらせた後、その最後に外伝に行くと。そうします、みんなのやる気を元に戻す、そういう散策に。賢くなってきたね先生。まずリシティアとメルト、どんどん飯食おう。今日はジェラルドの葬式したよ。私の好物を選ぶ。はい、次、次クロードとレオニー、飯食うよ。
あいぞ。あ、次。あ、次、マリアヒルだ。飯食うぞ。よし。あ、次。メルセデスフレ、飯食うぞ。はい、行くぞ。まあ、あ、次。お腹パンパンだよ。お腹がおかしくなっちゃうよ。イグナーツ・ラファエルと飯食いてえな。ケイ先生、さっき肘を机に肘を立てるな、イグナーツは。お前、あいつちょっと生きてきたな。あいつのこないだの武道大会で圧勝したからちょっと生きてきたんだ、あいつな。よくねえな。初心に帰らせねえかな。先生、よし、作物を、そして収穫。まだ俺あの白ベローナとかで、この収穫めっちゃ大事じゃね。めっちゃ大事じゃないこれ。失礼だな、この作業。あ、そうだ、それとあと7個の式を上げなきゃいけへんねんな。ほい、名声は上がってきてないかい。あ、そっか、俺こっちを増やしてたんだね。理学プラス2。いや、力速さ上限プラス5の方が良かったかな、普通に考えて。ミスったな、こっちの方が良かったな。魔力と技が上限プラス5されてもな。いや、でも、いや、難しいな。そうだね。それでいいか。ま、理学をプラス2にし。終わったぞ。で、次の経験値プラス 10% いるでしょう。んで、信仰を高めたいから、ヒルダとアネットと歌う歌うと。せっかく歌うなら、かわ、かわいい。いいね。指導レベルがもうちょっとだよ。お、ナナコが誰かと。ラファエル、え、みんなとじゃない、ええ、あ、もうみんなと絆深められるんだけど、今はまだできないんだ。何その意地悪。釣りで指導レベル上げる、上げとくか、もうちょっとやったしね。ああ、え、何、え、何、え、何、いや、絶対半端ないの引けるじゃん。あ、斧投げようぜ、斧。そうしよう、金の斧投げよう、金の斧。あれ、金の斧投げたら意味なくね？金の斧返ってくるだけじゃねえこれ。え、ちょ、待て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 。え、幻の魚とか出んのか？本当に？
本当か？フィッシュ。本当に出る？幻の魚釣りて。幻の魚釣りて。来い、フィッシュ。お、ブルーヘッドいいじゃん。でもそういうことじゃねえんだろ。幻の。魚影見逃す意味あんの？幻の魚だったらちょっと赤、なんか 黄色いとかあんのかな。ちょっと待ってみるか。これいらない。もう一回待ってみよう。2回までだからダメだ。へえ、金とかあるんだ。やった、白いビラがあった。ちょっと待ってみる。青、赤、青いらない。あ、ってことなんだね。はいはい、青、なるほどね。分かった分かった分かった。青、まあ、赤ならやってみよう。これ食うのか、幻の魚。いらない。まあ赤でもいいか。よいしょ、ブルーヘッドね。最初はカニでもガンガン釣って釣りの針増やしといた方が。クラゲは最初に処理しよう。あ、これ釣りくんまや。釣りくんまの解説じゃないかお前それ。ややこしいことしやがって。あ、さ新人ねそれ。やだ、ちょっと幻の魚釣りたい釣りたい。やだやだ、幻の魚釣りたい釣りたい釣りたい、釣りたい。こちらでよろしいですね。ありがとう、こちらでよろしいですね。ありがとうございます。やだやだ、釣りたいもん。またどうぞ。お、いらっしゃい。また来てくれ。ありがとうございます。また来てね。よっしゃい。めっちゃうまい。ありがとうございます。また聞いてね。また来てくれよな。いらっしゃいませ。あ、上級試験バスまだ売ってんじゃん。こちらでよろしいですか。ありがとうございます。また来てくださいね。さあ、これで飯食ってみる。声優デビューしようかな俺。
声優になりたかったんだよな本当は。あ、いらっしゃい。昔からみんなに言ってなかったけど、俺みんなには内緒にしてたけど実は声優になりたかったよ。ここだけの話だ。こいつでいいんだね。へえ、魔力込められたものとか手に入れられるんだ。激アツじゃん。エビ2匹同時釣りをすると青いエビが出る。それどっちどっちどっち、それどっち、釣りにゃん、どっちの話してんの。サンダーソード、これさ射程上がるの激アツじゃね。魔法水晶でもな、大事なんだよな。またいつでも来てくれよ。どっちなんだよ。いらっしゃいませ。また来てね。またどうぞ。またどうぞ。いらっしゃい。あー微妙だな。また来てくれよな。ちょまた釣るわ。いらない、金庫行き、金以外興味ない。いやーもうムカつく。あー幻の魚来ねえのムカつく。ムカつく。来ねえよ。そもそもさ、なんかいいことあんのか、ま、幻の魚とやらを釣って。早い。今のさ、めっちゃ悔しい。才能がねえんだ。ああ俺ねファイアエンブレムの才能がない。もう虹来てよ。
釣れてたじゃん、さっきの。だってさ、あれ勝ってたじゃんかよ。グッドじゃねえじゃん。じゃあなんだグッドって。おい、グッドでダメだって。グッドじゃねえじゃん。バッドって関係のかな、これ。あー、ムカつく、マジで。ちくしょう。グッドってかっこいい。油断すんだよ。バッドって関係ない。ナイスじゃねえじゃん。あー、めっちゃ悔しい。魚釣らさせてよ。魚釣らさせてよ、俺に。すみません、そのなんと言えばいいの。魚釣らさせて。魚釣らさせてくれ、俺に。大切な人を失った。魚釣りてえんだよ、俺は。ただ魚が釣りてえんだよ。畜生。撃ってくれよ、俺に。ミミズじゃダメだな。これはダメだな。小魚の生き餌じゃなきゃいけねえな、これな。また来よ。またどうぞ。またどうぞ。ジェラルド死んだよりも悲しいわ、マジで。なんだ、いった。なあ、マジ、虹見たな。虹一回見ちったな。ちくしょう。あの、もう大丈夫なのです。あなたの悲しみはめちゃめちゃ悲しいわ。私も知らねえわ、おめえが母奪われようがし、奪われようが奪われまいがさ、聞いてねえじゃん、別に。こっちはさ、魚釣れなかったって話してんだけどに。あなたの悲しみが癒せることを。字が出すなよ、信仰してやろ。この感覚覚えておこう。この体にこんな力が。チャリだったマジで。レア様コップにしよう。いい魚寄ってきそうだな。押したら。